コーヒータイム。今日なんか気温がね、まあなんか今アップルウォッチだと気温が15度とかになってるんだけど、なんか体感だとね結構寒くて、まあ寒くてって言いながら今ね半ズボンだったりとかするんですけど、ただ上着はねフリース着て、さらにお腹のあたりが冷えちゃって、腰とかねちょっと腹巻きも開いてたりとかするんですけど、なんだろうな、日がたっ、まあもともとね今作業してる部屋がね寒いんだけど、日がね全然当たんなくて寒いんですけど、なんかね微妙な寒さで、ちょっとね暖房入れたりとかしました。この間はね窓開けちゃうぐらい暑かったんですけど、なかなかね今季節の変わり目ってことで、気温がね安定しないですよね。まあ、昨日雨降ったりとかねいろいろしてたんで、で気圧がね微妙だったりとかしてちょっと頭痛かったりとかするんですけどね。あー、いい香り。最近ほんと眠くてね、なんかこのコーヒーのいい香りを嗅ぐと多少目が覚めますよね。じゃん。前にね作ってたニンニク醤油がねまた終わってしまったんで、また作り足したいと思います。まあ作り足すっていうかね作り直しで、あんまりねそのなんていうの、ニンニク醤油自体、まあいろんなものが、そのなんていうの、滅菌とかそういうのをしてるわけじゃないから、そんなね長期間持つわけではないんでね、だいたい1週間から2週間長くてもそのくらいで使い切るようにしてるんですよ。まあ冷蔵庫に入れているとはいえね。なので、あ、ほっと粗相をしてしまった。なので、まあ、ちょいちょいね作り足すって感じなんですけど、今回ね昆布醤油、前は普通のねこっち側の普通の醤油をね使ってたんですけど、昆布醤油ねあと微妙な量しかないんで、これ使い切っちゃうかな。丸々1個するには足りないような気がするけど、ちょっとね昆布醤油はだし入りなんで塩分が少ないんですよね。まあその分旨味とかが多いんですけど、減塩とかしたい人は、血圧が高いとかねいう人は、おっと終わってしまった、足りなかったな全然。減塩とかしたい人はこの昆布醤油とかね、まあ他にもこの同じようなシリーズでカツオ醤油とかいろいろあるんで、ちゃんとね買いを用意してあるんですよ。でそういうのがあるんで、ぜひね使ってもらいたいんですけど、僕はね個人的にはこの昆布醤油が一番好きでよく使ってますね。普通の醤油よりも昆布醤油使ってるかもっていう感じ。実際美味しいしね、この昆布醤油。刺身とかにもこの昆布醤油使ってますよ。はい、とりあえずこれでここの辺は全然違うけどね。はい、また漬け込んで、明日か明後日ぐらいかな使えるのは。このだし入りの醤油でねやるのは初めてなんで、ちょっと楽しみ。はい、ジェイクモです。じゃーん、じゃーん、このマイク界の中足波動と呼ばれるこのシュアの SM58 とかいうねマイクをついに手に入れました。このね水の中突っ込んでも火で
燃やしても大丈夫っていう謎のね最強マイク。もう発売自体はねもう30年とか40年ぐらい前からの定番商品らしいんですけど、ちょっととりあえずね開けていきましょう。で海外とかだと結構ね偽物が出回ってるらしいんですよ。なんでそこは注意しなきゃならないんですけど、じゃーんじゃーん、すげえいい重さしてる。ちょっとね一回この中をねここクリクリってやると開くんですけど、そこでね本物かどうかっていうのが分かるっていうことなんで、うん、本物ですね。でねこれがねいいのはここのねここの部分が、あの他のマイクとかだとポップガードとかが必要なんですけど、このシュアのねゴッパチはここがねポップガード代わりになる、てかもうここがポップガードなんで大丈夫って話ですね。でねまあこれダイナミックマイク、今まで使ってたのがコンデンサーマイクっていうね、まあイエティのそこそこいいやつ、もうそこそこっていうかかなりいいやつ使ってたんですけど、それだとね音声以外のものを拾いすぎちゃって、ノイズをねかなり拾っちゃって、家のね生活音とか、あと部屋がね狭いんで喋ってる音とか、まあ、こちらにモニターがあるんだけど、モニターにね、自分の声とか反射したやつとかも拾っちゃって、ちょっとね、音声がそんな綺麗に取れなかったんですよ。なんで、それがすごい気になってたんですけど、まあ、ダイナミックマイクは、そこの感度の部分がだいぶ弱いっていうのと、あとこの仕組みでね、なんかね、まあ、マイクはね、こういう風な向きで喋るんだけど、こっち側からもね音を拾って、でそこでなんていうの、まあ、ノイズキャンセリングって言えば分かりやすいのかもしれないけど、そういうような仕組みでねハウリングを防ぐっていう仕組みが入ってるらしいんですよ。とりあえずねこれで、これを使うのにそのままだとねPC につながらないので、これもね、まあ、定番ですよね。もう YouTube とかで配信やってる人とかだとかなりの確率でみんなこれ使ってるっていう。音質自体は探せばもっとなんかいいやつもあるらしいんですけど、じゃん、じゃ、まだだった、じゃん、もっとねいいやつもあるんですけど、まあ、コンパクトさ、そんなにね入力はいらないんで、入力の数はね僕雑音楽やってるわけじゃないですし、音質もまあすごいね、どうしてもまあなんで音楽をやってるわけじゃないから、その音質もねどうしてもねその自分でなんか歌歌ったりとかするようなぐらいのクオリティは必要ないっていうことで、この定番のね、じゃーん、結構作りがねしっかりしてる。まあ周り金属、まあここら辺はプラだけど、ここの天板とかはね金属製で、で、まあこれのねマイクのケーブルで、あのキャノンケーブルってやつで、こうケーブルつないで、で原因はこれで調節して、でここねあの音量変えるやつとかなんかいろいろとね設定できるんですけど、一応ねミキサーができるっていうやつですね。でPC とはねこの USB でここでつながるっていう代物です。インプットミックスでいいのかなっていうねものなんで、ちょっとセッティング自体はね、まあ、今の段階だと結構時間かかるんで、
セッティング自体はやらないですけど、あのいろいろとねソフトをねインストールしなきゃなんないんですよ。なんでちょっとねそこら辺がいろいろめんどくさいんで、まあ後で明日ですかね、今日も夜1時を回ってしまったので音声がずれてたマイクの方向がねずれてたんだけど、1時をね回ってしまったので、まあ、明日にしたいと思うんですけど、ちょっとセッティングだけね、場所のセッティングとかそのぐらいだけは今日中にやっちゃおうかなっていう感じで考えてます。はい、今こんな感じでね、ちょっとこれイエティのねショックマウントなんだけど、そのまんま使ってやってます。ちょっとねこのマイクがあのイエティのやつってすごい重くて、このアームが強いのよ。だからあの多少ね重さ稼ぎのために少し重くしてるっていうかね、外すのがめんどくさかったっていう、それだけなんですけど、ちょっとしたらもしかしたらこれ外すかもしれないですね。ていうかこのねアーム本当に ET 用だからね、なかなか固定が難しいんだよね。ちょうどいいポジションに持っていくのが難しくて、ちょっとね買ったのを後悔してるかもしれない。まあ ET 使うんだったらいいんだけどね。であとこんな感じで、ただケーブルが短かったのと、このケーブルもこのね USB ケーブルもだいぶ付属のやつが短いんで、ちょっとね長いやつを買おうかなと今考えている最中です。とりあえず今いろいろテストしてみてね、だいぶいい感じだったんで、これからね音質の良いゲーム配信とかがね届けられるんじゃないかなと思います。